言いたいことは今日言っておく文化系トーク YouTube グランパンパースです。なんか案外このバキのシャツ気に入っちゃってね、あんまり外には着ていけないけど、このオタクっぽい格好するのがなんか落ち着くっすねまあまあそんなことはどうでもいいんですけども、レオくんが番組に出ますということで、ありました。いや、いいっすね。で、シソンヌ長谷川の決まりって読むのかな、テレビ朝日の番組で、アンジュルムさん、ハロプロのアンジュルムさんからお三方出てらっしゃって、そこの予告で次の次週は BE:FIRST のレオくんが登場って書いてあるのを見つけました。シソンヌの長谷川さんということ、長谷川しのぶさんって呼んだからしのぶさんでいいのかしら、すいませんね、本当に芸人さんがあんまり分かんなくて、で、レオくんが登場するって書いてあるんだけど、何を話すかというところで、愛されムードメーカーレオ登場とも書いてあってね、ライブ前の多すぎなルーティンの決まりって書いてある、何々の決まりみたいな感じのことなので、そういう感じで毎週やってるようで、で TVer でね、アンジュルムさんのやつ見ましたが、15分ぐらいの短い番組で、結構オフビート感があると言いますか、深夜番組テンションで結構ゆるい感じのバラエティで、なんとなくですけどレオくんがよく出させていただいているザキヤマさんのラジオね、エネクルのやつね、そちらの方のイメージにちょっと近いかなって思ったりしました。深夜番組独特の皆さんも大体ご存知かと思いますが、ゆるい感じのねやつですよ。むしろゴリゴリに作り込んだバラエティより、そういうやつの方が楽しいまでね、あったりすると自分は思ったりしてますけどね。はい、っていうことなんですけど、楽しみですね。ということで、結構だから芸人さんと、ザキヤマさんに関してもやっぱりそうだし、芸人さんと絡むっていうところの部分、結構レオくん担当することになってくるんですかね。もちろん BE:FIRST はバラエティにそんなにがっつり出る感じじゃないけど、今回のこれも、いけそうだなって思ったから、出すんでしょうかね。あんまり変な感じでいじられてしまうバラエティとかだったら出ないですからね。口が回らないですねはい、っていうことでございます。で、それがまず1点と、はい、楽しみですね。ちなみにこれはTVer でも見れるようなので、見れない地域の方も安心して TVer で見ましょう。そして TVer で見ることによって、それが視聴率とまた別個のやつで換算されて、そういうなんか効果があるっていうことも聞いてますんでね。テレビ朝日関連がここに来ていろいろと出てきましたよね。なんか急にだなって思うけど、あれですよね、シュントくんがウーバーワールドさんと一緒にミュージックステーション出てからというもの、結構いい感じだし、なんかおそらくなんですけど、上の方の人たちがなんやかんやでいろいろとこう、なんでしょうね、何かに気を使って、何かが何なのかは皆さんでお考えくださいお察しくださいと、何かに気を使って出さなかったけど、実際の話、数字が取れるっていうところで呼ぶっていうことを決定したとか、そういうことだったらいいなと思ってます。言うてね、大人を動かすのには数字が一番いいですからね、世の中そういうものでございますからね、っていうことだと思ったりしてますけど、はい、じゃあこちらがまずお一つでございますね。で、もう一つが映画ですね。映画 Be the One の話になりますけど、9月の1日からですね、この動画上がる時間帯がおそらくは9月1日になっていると思うんですが、はい、特典がね、映画入場者プレゼントの特典が変わりますということでございます。第1弾はフォト風カードという形でございまして、私もジュノン君をね引き当てましたけども、第2弾が生コマフィルムっていうものでございまして、こちらが9月1日から9月7日っていう形で配布時期があると。でも8月25日公開劇場が9月1日から9月7日で、9月以降で公開をした劇場は各劇場の公開2週目ということになってますんで、追加でね、上映される
あのところとかも実はねあったりするんで、それもビーザワンの映画のツイッターの方で逐一載っていたりしますけど、ということでございます。生コマフィルムっていうのがね、なんか私はそんなにちゃんと分かっていないんだけど、結構それについて SNS でいろいろと話をしている人たちがたくさんいたんですよ。てかなんかあれっすか、普通にフィルムカメラとかのなんていうかフィルムのやつなんすかね。で、中身の写真をどうも現像できるって書いてあるんですけど、写真屋さんで、なんかそうなんだ、へえ写真屋にあのフィルムっていうか現像するために持ってくっていうのも随分やってないけど、なんかちょっとそれはそれでワクワクしますね。で、なんかそのフィルムをそのなんでしょうね、中身がね、そうなんていうか交換をするって方もいらっしゃるはずで、そのね、自分の推しの子が出るか出ないかっていうところで、そういう方は中身がちょっと分かんなかったりするから、あのペンライトかなんかでこう当てるとね、どうやら透けて見えるみたいな、そういうツイートをしている人がおりますっていうことと、まあなんかあれみたいですよ。まあでもなんかね、指紋つけないように手袋を持って行こうかなみたいな感じのことを言ってらっしゃる人がいるということがあるんですけど、なんだろう、でもなんかね、銀の袋の上からスマホのライトで照らすと中の特典が誰か見れるらしいですと、拡散希望なので、拡散希望と書いてあるので今話してますけど、うん、9月1日からの映画の特典生カムフィルムについて、銀の袋の上からスマホのライトで照らすと中の特典が誰か見れるらしいです。なので指紋をつけたくないベスティーさんはこれを試してみるといいかも。他のベスティーさんでこのやり方広まってほしいと言っていたので、広めてくださると嬉しいですと書いてあるので、まあそんな感じでございました。はい、うん、ということで、本当に現像できるんですかねなんかそれちょっと楽しみですね。うん、っていうことでございます。で、アメリカで上映をねされてるっていうこともありまして、そちらが実はねもうすでにちょっと前に話題になっていて、自分ももちろん知ってはいたんですが、ちょタイミング的に動画にすることはできなくて、まあ大体皆さん知ってらっしゃる方も多いかもだけど、知らない方もいるかもしれないのでね、アメリカでそう BE:THE ONE 放送っていうか、うん、上映されるんすよ。うん、でもなんか予約をね取ったアメリカのベスティの方のツイッターがあって、なんかすごいなって思いました。 BE:FIRST グローバルのアカウントの方で告知があって、8月29日にありましたね。BE:FIRST THE MOVIE BE THE ONE WILL BE SHOWN IN THE US ということで、 CGV シネマズブエナパークかな、そちらの方でやるということ。結構ブエナパークはいろいろ周りにもいろいろと商業施設とかがあって、観光的なこともできるっぽくて、まあ行ってみれば結構いい感じの場所らしいですよ。で、これがあのチケットゴーオンセールオンオーガスト30、8月30日からあのチケット売ってますよっていうことで、でもちろん 4DX とかスクリーン X もあるということでございますという形ですね。はい。で、この 4DX スクリーン X もありますっていうところも含めて、実はあのちょっと面白い話があって、アメリカのベスティの方のツイッターを見たんですけど、なんか予約を取る時に灰色になっていて、あの選択ができない席がいくつかあったらしいんですよ。まあ実際のところそんなにがっつり入るっていうと、いうかというと、まあそんなには入んないんだろうなと思ってますが、その灰色の席のところは選べなくなってるのは、もしかしたらなんか関係者とかそういった人たちを呼んで見せるとか、そういうことなのかなとか、アメリカでその放映じゃなくて上映するっていうのも、そういう意味合いで海外に向けてそういう風にやっていくとか、そういう意味合いがあるのではないかと。で、 4DX の花火すごいらしいですからね、私もちょっと明日以降で見に行くつもりなんですけど、 4DX 特典も変わるタイミングを待ってました。うん、それ体験してみたいなと思います。まあ人によってはなんか 4DX より 2D の方がいいよっていう人もいらっしゃるというのと、まあ、自分もちょっと以前その白石秀則さん、 YouTuber のあの方の動画でね、彼はあの方は 2D の方が良かったっていう話もしていらっしゃいましたが、
私もちょっと 4DX 見てみた感じでどんな感じか確かめたいかなっていう感じですけど、なんか本当にアトラクション感があるっていうか楽しいらしいですね、うん、だからそれは子供とかにはいいのかなって思ったりするし、でもなんか揺れたりするから乗り物酔い的な感じになったりするんですかね。あれかな、あのディズニーランドのスターウォーズのあれ、スターツアーズみたいな感じになるんですかね。あ、絶対楽しいじゃんスターツアーズ好きなんで、まあ、スターウォーズも好きだしスターツアーズも好きですね。うん、まあ、そんなにディズニーランド、千葉県住んでるとそんなにディズニーランドね、そんなに行かないですけどね、ぶっちゃけね、うん、いつでも行けるからっつって、まあまあいつでも行けるってわけじゃないよね、お金もかかるし、うん、っていうことでございました。でもなんかこれから上映が決まる国ももしかしたらあるのかなっていう、そういう話がね結構出てたりはするんで、台湾とかでは見れたりはしてるっぽいっすもんね。追っかけ情報局のあの中で台湾で見た方のレポ上がってましたけどね。もしかしたらだから今後日本でも上映館増えているし、ちょっとずつ上がっていくこともちょっとずつ増えていくっていうことも全然考えられるとは思ってます。はい。で、9月の1日から特典が変わるのと、それからランキングとかチャートオタクの自分としては9月3日に一応また1週目といいますか次のランキングが出るはずで、それをまとめてくださっていたまとめサイトを見つけてあるんで、それをもとに9月3日がどうなってるかっていうところを含めて、まあ、ちょっと注視していきたいですね。はい。サルビアとサラセニアのね CD というか曲の方がかなり今頑張ってますが、同時にこのビーザワンの映画の方も上に押し上げて、なるべく長い間上映がしていられるようにしていきたいなと思っております。まあそう願いたいというか願うしかないんだけど、私たちとしてはできること少ないからね。そんな感じです。まあ別に見に行くのが一番いいと思いますがね。そんな感じで考えました。はい。では私はいろんな動画を撮ってますので、タイトルサムネイルで興味あるものございましたらぜひご覧ください。そしてすぐに情報が入りますようにチャンネルの登録をお勧めします。最初の方で話したレオくんが出るテレビ朝日の番組の、レオくんではないけどアンジュルムさんが出ている回の TVer のやつが あったので、そちらの方をリンク貼っておきます。はい、概要欄貼っておきます。ではこの辺で失礼いたします。言いたいことは今日言っておく。街角の語り部グランパンパースでした。